乗り場にのぞみ270号名古屋行き到着です。ただいま到着の列車は21時13分発のぞみ270号名古屋行きです。自由席は後ろより1号車から3号車です。途中新神戸、新大阪、京都に停まります。岡山です。岡山です。ご乗車ありがとうございました。この列車は21時13分発のぞみ270号名古屋行きです。ご乗車の際は列車とホームの間が空いているところがありますので足元にご注意ください。次の停車駅は新神戸です。お見送りの方は黄色い点字ブロックまでお下がりください。のぞみ号発車です。ドアが閉まります。ご注意ください。